今回は、この、デザインカッツからフリーの60グランジイラストレーターブラッシーズ、これを、使って説明します。これはもう見ての通り、ブラシの紹介ですね。で、まあ、こういったことができますよという紹介で、まあ、無料でも入手することができます。それで実際はこの中身というのは、まずアットの方にはこの AI の拡張子があるように、イラストレーター、 Adobe のイラストレーターのファイルがあって、で次にラスターにはこう PNG ファイル、こんな感じですね。要はブラシで描くとこういうこと、こういう状態になりますという紹介の画像がある。で、次にベクターが、まあ、AI と EPS ファイルがあるということですね。で、もう結論から先に言うと、私の環境にはイラストレーターは入れてませんので、で、このアイコンはアフィニティデザイナーに、反応してるだけで、まあ EPS も、開くことはできるんですけれども、実際これ開くと、ブラシのセット、AI であれば多分ブラシのセットが組み込まれるんでしょうけど、EPS だとそれができないんですね。ということは、これ、まあせっかくブラシのセットなんですけれども、アフィニティデザイナーには組み込みができないということで、もうその時点でこのファイルはもう使えないということになるんですけれども、まあせめてさっきの、ブラシの状態から何かできないかということで、要は画像から何かできないかということで、行ったものがこれですね。見た目、先ほどの PNG ファイルと同じで、これがブレンダーの状態ですけれども、こうやって斜めから見ると、まあ、こういった感じでもう厚みをつけてるんで、こうやって立体に見えてます。で、これは何がどうしてこれをやったかというと、例えばこの状態、あるいはこの状態っていうのを組み合わせることによって、こういうのもですね、特にこういう点の場合っていうのはいろいろ使えるんですね。厚みを変えたりとか、色を変えたりとか、要は背景として使うとか、いろんなことに使えるんですよ。で、これもその気になれば、やはりいろいろ組み合わせることによって、背景に使ったりとか、まあ、こういった形というか図形というかが必要だと思えば、ここからも使えますので、まあブラシは一応描くことによってそういう模様を利用するっていうのが基本ですけれども、まあ残念ながら先ほども言いましたように、私の環境にはイラストレーター入ってませんので、まあ今回はこの程度、つまり画像からも、こうやってブレンダーでこんな感じでこう厚みがありますよね。厚みをつけることができるという紹介を行いました。要は 2D から 3D にするというチャンネルですので、一応先ほどの PNG ファイルでも、できますということですね。で、まあ簡単にですけど、私のサイト、パソコン内のでクラフト CMS の4を使ってですけれども、まあ今ここまで進化しました。コンテンツネームとか、まあ、ここにサーチもありますし、で今回の関連のものも、先ほどのコンテンツ、これですね、PNG ファイル、これをもとに、まあ、これをもとにこれブレンダーで 3D にしたということですね。で、これは先ほどのサイトの情報、そのまんまの、情報をコピペして表示してるという。で、
これはダイアリーズということで、今回のこの60グランジっていうものは、先ほども説明したようにブラシセットではアフィニティデザイナーには入れることができませんという記録をここに残しています。ということで、今回は、これの説明でしたけれども、以上になります。